ちょっと地味なとこ出ちゃったかな。はい、こんにちは、おはようございます。今日は、8月の29日木曜日です。はい、トスコハンの色地盤の新色ですね。はい、ニャンジュ盤の方です。襟は、東茶屋街のお店の手ぬぐいですね。加賀手まりです。はい、もちろん手ぬぐい、手ぬぐい、手ぬぐいです。で、着物はキッペ鈴島にしますね。キッペ鈴島は麻と綿50/50の生地です。はい、夏着物ですね。今日は気温が30度いきません。クーラーつけようかどうしようか悩んで、いやでも湿気がなと思ってつけたって感じですかね。先ほど朝から雨模様、雨模様、雨が降ったり止んだりパラパラという感じで、外は割にひんやりしてます。はい、久しぶりですね。2ヶ月ぶりぐらいかな、こんなに涼しいと思うのは。今年は梅雨がとてもとても暑かったので、梅雨の時期から本当にジメジメしてムワムワして30度いってっていう感じだったんで、久しぶりにそこまでムワムワしなくて、あ、ちょっと体が楽な日だねって感じなんですけど、まあ喜んでもいられなくて、これ台風の影響なんでこの先どうなるんだろうっていう感じですね。今木曜日、今日なんですけれども、台風は鹿児島に向かってるという情報で、今私の中では止まってますね。九州の方に上陸するだのどうだのっていう情報になってますね。最初の頃とだいぶ場所が変わったよね。台風10号の話をしてますよ。この放送がある頃は一体全体どうなっているのかがもう全くわかんない状態なんですけれども、今日穏やかに過ごしております。はい、9月最初からなんか荒れそうですね、天気が。こっちは9月になるとね、いろいろイベントだのお出かけだのとかあるんですけれども、9月といえばやはりね、台風ですよね。台風あるんで、無理せずに安全第一で行動していただけたらなと思いますね。どうしてもの用事はどうしてもあるんですけどね、命あってのなんでね、とにかく危なくないようにしていただけたらなと思いますね。私はというと結構家で引きこもり縫い物をしてたりしてました。昨日ですね、近所のことをして一個ずつしかできなくて、買い出しが全然行ってないので、今日いい加減買い出しをしてこようと思っている次第です。まあこれぐらいの気温ですと、
まあもちろん着物の方が楽、うん、浴衣を一枚で浴衣として着たいとは思わない気温になってますね。はい、で今日も今日とて網戸帯三昧ですね寿司三昧みたいな感じですね。はい、今日はちょっと秋に近い感じなのでぶどう色の帯締めしたいと思います。ひびひもも新色が徐々に出来上がってくるみたいなことをこの前 YouTube のプレミア配信でモタハンさんがチャットで書き込んでらっしゃったんで楽しみなんですけどね。で相談されてる色のね相談されてる人なので結局それは買うことになりますね自分が使いたいなと思う色じゃないと、うん、無責任にいいねとは言わないので実際こういう色があったらいいなと思う色を言ってたのでね、うん、みんなのコーデの参考になればなと思いますね。日々の着姿を楽しくねしてもらえたらなと思います。まあ30度いかなくなれば着物は着やすくなりますね。20度後半ぐらいでしたら夏着物をちゃんと紐とか気をつけて夏物を使ってればちょうどよく着れると思います。うん、下着とかね気をつけて通気性のいいもの、うん、を合わせて着ていけば問題ないかなと思いますね。20度後半でも暑くて汗が止まらなくて着物着れないわってなるとちょっとその紐とか夏物の本当に夏物使ってるか確認した方がいいと思うし、まあ、腰紐は別に大丈夫なんですけど着方がちょっときつすぎるのではないかとかあと補正が厚すぎるとかっていう可能性もあると思います。私は補正してないんで何とも言えないんですけれども、はい、補正もした方が涼しい補正もあるしすることによって本当に暑くなる場合もあるんで人それぞれなんで私からはねしない方がいいよとは言えないんですけれども私はしない派ですね。はい、今日こんな感じです。はーい、ですね、長襦袢がベロンって出てますね。トスコファの色襦袢の新色です。おとなしい色なんですけれどもとても今風ですね。こういう風に出るとね、うん、着物が東屋さんでお仕立てしてもらったキッペ鈴島になります。キッペ鈴島っていうのはですね、まあ、キッペという商品がありましてですね、木綿の着物でこういう地味な島のでも色が派手っていうシリーズがあるんですよ。それの夏バージョンで麻が入ってるっていう商品です。はい、で帯がはいモタハンさんの帯猫鈴帯三昧、はいあれって感じですね。はい、旅が恵比寿旅さんの旅です。
で、今日はどうしたっけ、あ、花ガラスさんのつまみ細工つけてます。はい、今日こんな感じで過ごしたいと思います。はい、明るい黄色ですね。まあこういう季節でも全然楽しく着れます。あんまり悪目立ちはしないですね。キッペもキッペ鈴島もとてもカラフルな色展開なんですけれども、あの絹光りしているものじゃないのであんまり悪目立ちしなくて、着物着ない方にすごく目を引く着物かなっていう感じがしますね。うん、こんなか綺麗な色のもあるんだみたいな感じですね。はい、まあ細かいシワはできます。ポコポコとなんか粗いジワみたいなのはどうしても何年経ってもつきやすい方かな。うん、ちょっと生地が地圧っていうのもあるのかもしれないですね。でもまああんまりそれも悪目立ちせずに、なんだろう、着慣れた感じのあのヨレット感が出て、まあ、味になっていいかなと思いますね。うん、なんせ見た目こうここら辺見える色が全部明るいので気持ちが明るく明るくなる着物ですよ。はい、夏着物、だいたい今年の夏も本当に暑くて長いので私の持っているものはほぼ全部お見せしてると思います。昔から使ってるもので出てないものっていうのはもう劣化してて出せないものと思っていただけたらいいかなと思いますね。あ、もう引退したんだな、あの子とかあの子もみたいな感じですかね。はい、夏物はどうしても引退がありますね。はい、あの頑張ってくださって引退っていう感じですね。どうしても洗いますしね、日差しも強いですしね、劣化は早い方だなとは思いますけれども、楽しく着ております。まあ、夏着物、すごく暑いとおじやとかの方が本当はいいのかもしれないけど、私はいっぱい着る人なので、割に洗いに強いものを選んでおります。目安、がメインですね。夏物で涼しいとなると綿朝が綿の、ありますなるみ絞りとか泡しじらとか、要はあのポコポコしてたり薄かったりとかして、綿炉もそうですけど、体にビタッとくっつかないような夏のコットン、そういうのもよく着てますね。まあ洗える汗かいても気持ちいいっていう感じのものかな。そうですね。で、まあ劣化しちゃうし、持って10年私の着方だと、で、まあ原価償却考えたらいくらぐらいまで出せるかなみたいな感じで作ってます。はい、現実的な話ですね。はい、着ないものは作りたくないので、着れるものを作りたいので、そんな感じですかね。そうですね、豊富にあれば7枚以上あればもうちょっと寿命が延びるなと思っています。あわしじらとかはね、そうなんですけれども、最初のあわしじらは本当にローテーション7枚の中ぐらいのうちの2枚合わしじらで回してたりした時期があったので、もうしょっちゅうしょっちゅう切るのでものすごく傷んだのが早かったんですけれども、今回のハイムラさんで作った合わしじら、合わしじら自体で3着あるので、インスタのリールと、こう、投稿とかをパッと見た時も、もう、合わしじら、合わしじら、合わしじらって同じやつが続くみたいな感じの投稿にもなってなかったし、そこまで傷まなかったかなっていう感じですね。合わしじらに関しては春から秋の終わりぐらいまで暑かったら来たりするので、なるべく、ランダムに、なんていうのかな、偏らないように来ていって、寿命を伸ばせれるように工夫しております。はい、それあんまり激しく切るとほんと5年ぐらいでダメに、もうヨレヨレになってきちゃって、なんか
縮んできちゃって、伸びてそれから縮むみたいな、縦は伸びる横は縮むみたいな感じになっちゃうのでそうなっちゃうのでね、うん、気をつけてますね。あ、心屋さんで作った菊の白地の浴衣っていうのはもう結構経つんですけど、まだ大丈夫ですね。うん、まだ大丈夫な感じですね。あ、うん、まだ、あ、うん、ちょっと最近ね、だってちょっと最近ね、着るときにこう引き上げようとするとビヨーンってもう伸びちゃってきて、わー伸びてきたなっていうのは、生地がもう弱くなってきたなっていうのはあるんだけど、まだいけるかなという感じで着てましたね、今年。はい、だいぶ劣化という名の、薄地になっていっているまあでも着慣れたやつが薄くなって着やすいんですけどね、夏は。うん、本当にこれなんてまさにそうですよね。もうだってこの浴衣は第1回着物交換会の時まだ新品で着てたやつなんですけど、あれから何年経ったと思ってのことよっていう感じですよね。もう相当年食ってます、着物として浴衣としては。まあ、多分呉服屋さんとしては早く次作ってくれよみたいな感じのレベルですよ。でもこのね、最初の頃よりも薄くなって涼しくなりました着やすいですはい。でなんか色がちょうど良かったみたいで、緑で黄色っていうのが剥げてもあんまり気にならない。こうやって抽選なんで裏表あるので、裏返すとわかると思うんですけど、相当色が薄く なってるでしょう。こっちが裏です、こっちも表、この濃い緑のとことかがだいぶ白くなってきてるんですけど、まだ全然大丈夫ですね。あんまりこれはこれっていう色に見えるっていうのが、ああ、緑にしてよかったなと思って。この柄は本当はね、紺色メインの色出しで販売されたやつなんですよ。これは試しの色出しの反物であったやつで、私が気に入って買ったやつなんで、あんまり出回ってないんですけれど、この色は、うん、色にもよるなと思って。抽選は着るとね、剥げてくるっていうのはわかるんですけれども、うん、色によっては大丈夫なのもあるんだなっていう感じはしてますね。ただしこれもこの子もそうだし、ここネズミ小僧とか抽選の浴衣、うん、全般的に最初普通に畳んで洗ってたんですけど、もう生地が柔らかくなって洗いじわとかがもう関係なくなってきたら裏返しで洗ってます。私裏返しにしてネットに入れて洗ってます。濃い色の洋服、色剥げるの嫌で裏返して洗ったりするじゃないですか。その感覚と同じ感覚ですね。裏返しして洗ってます少しでも色落ちが弱くなるように、そんな風に工夫というか、剥げてきたから裏返しで洗おうかなみたいな感じで洗ってますね。はい、そんな感じで対応してます。適当ですね。まあ、うん、衣服、同じ衣服なんで洋服と同じ感覚かな。洗濯機で入れて洗うことに関しては、手洗いだともっと全然長持ちすると思うんですけどね。さすがに私はね、着物好きだけど毎回自分の着物を手洗いするような性格ではなくて育ちでもなくて、習慣がないというか、手洗いの習慣がないんですよね、うん、物心ついた時からすぐ洗濯機にポンって入れる生活だったので、洗濯機で洗うっていうのが対処法になってくるという感じですね。ここで手洗いができる方はもっともっと着物長持ちします。はいそこら辺はそれぞれですね。手洗いするから気が重くなるから袖通すの億劫になるわとか、手洗いしなきゃいけないから洗うのが面倒で、皮脂汚れがついちゃって結局シミ抜きしなきゃいけなくなるわとか、そういう風になる
私は多分そっちになりそうなんですよね。なので普通に洗ってます。来たらすぐ洗濯機 皮脂汚れとか、そういうこびりついた汚れは一切つきませんよ。毎回普通に洗えば。よっぽど何かボチョンって落とした時とかにつまみ洗いを丁寧にするぐらいで、まあ着物なんで染料落ちやすいんでこすらないように、裏から、私は裏から、まず流水をかける。ジャーってシャワーでね。それで繊維大体上からつくので裏から押し出すみたいな感じでやってますね。こういう洗える着物で、ちょっとシミがついたなとか、油物を落としちゃった、例えばナスの煮浸しとかポチョッと落としたりとか、そういうね、食品のね、油もついてて調味料もついてるわっていうのを落とした時にやっぱり残ってたら嫌なので、そんな風に醤油とかしてますね。もう大体で、そんで、まあ後ろから洗濯石鹸つけて、ちょっと叩いたり、ちょっと歯ブラシでコシコシってしたりっていうのも後ろからしてますね。裏から、様子を見ながら、剥げないようにやってます。そうですね、それぐらいですかね。気をつけてるのは、洋服だとそこまでつまみ洗いもしないけど 着物はしてますね、大事なんで 今日はこんな感じでございます。ちょっと天候があやふやで、外出るのも危ないなという時期にもう来るかもしれないんですけれども、まあ涼しい時、家にずっといるんだったら着物っていうのも一つ楽しくなるというか、気持ちがね、明るくなっていいんじゃないかなと思います。着れなかった夏着物、家にいる時間に着るっていうのいいんじゃないですかね。そんな感じでございます。今日はこんな感じで過ごしたいと思います。特に何もありません。皆さんいつもありがとうございます。お立ち寄りありがとうございます。本当にね、夏はね、着方の説明とかもほとんどしないんで ちょっとつまんないよねっていう動画になっちゃってるんですけれども、本当にいつも来てくれてありがとうございます 以上でございます。それでは皆様、良い一日を。寄せて寄せて、地域のみんなとつながろうですね。では参ります。私行きますか。じゃあ地域のみんなとつながろう。私先ですね。私 LINE オープンチャットでメンバー募集中。高い声で寄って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 寄っメンバー。オープンですよ。来てね。来てね。